しーちゃん、しーちゃん、はい。鶏肉と卵のお粥をベースにトッピングは人参とトマト、熱冷ましの食材です。こちらは鶏肉と卵のお粥のベースに白菜と大根が入っています。いただきます。うん、食べやすいです。あっさりして食べやすい。次に白菜と大根の方にいきたいと思います。これ優しいお味、私もちょっとお塩がある方がいいかな。違うね。こっちはトマトのと人参の味が結構しっかりしてて、とても美味しい。子供はこちらが好きかもしれないね。よくね、煮てください。大根ね、よく煮て使ってくださいということでございます。美味しくいただきました。お粥はね、胃腸が弱い時に、もしくは病気の時とかにね、消化に負担をかけると回復弱くなるんですね。胃腸って結構血流 を使って胃を攪拌するんですね。食べ物入ってきますよね。胃をこうやってこう自動でぐにゃっとさせるために相当な血流量を使うんですね。体が弱ってる時に血流量を使うような消化の悪いものを食べると病気の回復が悪くなるので、風邪をひいた時はなるべく消化のいいものを召し上がっていただきたいんですね。さらにその食材にプラス症状と合わせて、例えば熱が高いから熱冷ましの食材とか、胃腸が弱いから胃腸を助ける食材と合わせるとね、レパートリーが広がっていくので、ぜひ試しにやってみてください。しーちゃん先生でした。